専門フォトグラファー半田カメラさんです。よろしくお願いいたします。ヨタケファンの皆さん、はじめまして。こんにちは。今日はこの驚きの巨大物トップ3を発表していただきます。もう日本全国の大仏を撮ってきた半田さんが選ぶ驚きの巨大物ベスト3。そうですね、なかなかむずい。ちょっと今目についたのでこれを、はい、じゃあまず一つ目。はい、一つ目こちら、てぃーん、はい、おー、魔外物という言われてまして、うん、このこう顔面、岩の岩肌にこう直接彫り込まれた、うん、仏様で、これ不動明王像なんですけど、いやー、顔だけが急に岩の中から出てくるみたいな。これ ね、あの静岡県の藤枝市というところの、はい、ほんと山奥です。山奥の川が流れてる、はい、その川の対岸のこう岩肌のところに10メートルぐらいのこの岩肌に彫り込まれている不動明王魔外物という魔外物で座像なんですよ。これ下見えないんですけど、ここ座っているんですね、うん、不動明王で、下にこうあの等身大の立ってる立像の竜像の不動明王とかもいたりするんですけど、はい、ここにね、頭の上にちっちゃいのが分かります。あ、本当だ、青いちっちゃめの不動明王が一つ。これが原型みたいなんですよ。はいはいはい。これが座像で、これが原型だって書いてあって、初めてあ、これ座ってるんだなっていうのが分かるんですけどこれはですね、なんとか何々寺のなんちゃら不動明王とかね、じゃないんですよね、不動教っていうところがあって、はい、そこにこう刻まれてるんですけど、はい、地元の人もあんま多分ここに不動明王が刻まれてることをあんまり知らないと思うんです多分へなんかその川が流れてて向こうの岩肌に掘られてて、はい、こっち側で子供が普通に川遊びとかしてるんですけど遠いんですよね。降りてかないとすごい距離があって10メートルもあるにもかかわらず、ここに木が生えてたりとかするの分かります？ああ、もう普通に生えてますね。そうだから手前にもうなんか、はい、結構不動明王の前にこう木があったりするんで、はい、目を凝らさないとどこにあるって知っててもどこに不動明王像が刻まれているのかがなかなか分からない、うん、超見つけづらい不動明王というふうに私は呼ばせていただいてるんですけど、これがじゃあ驚きの理由は、もうなんかもうその見つけづらさと、行ってもあんまり地元の方が知らなくて、このそこにあー見つけたっていう時の驚きが結構確かにこれは本当に気がつかなければただの岩なんですけど、なんかこうそういうのたまにありません、木の木目が人の顔に見えてきたみたいな、そうそうそう、それぐらいの体験にも思いかねないぐらいの馴染み方、うん、見つけた時のアハ体験みたいな、うんうんうん、おーいるじゃんみたいなここを目印にね、うん、行っていただきたいですね、はい、青いね、そう、青い緑のここに原型がちっちゃいのが載ってますので、うん、これをあの知って行っていただければ多分見つかると思うんですけど、そうじゃないとなかなか見つからない、これ見つけた時のアハ体験が驚きだったということで、これ行くまでには結構足元ぐちょぐちょになりません？ね、下降りていくのは結構断崖絶壁なのでこわごわ降りていけますけど、うん、そこまで車で行くまでの道のりがあの本当にこっち側川って感じなので、う車ですれ違う時、はい、ちょっとバックするかなみたいな感じ。うわー、怖い、ひやひやですね。でもすごいいいとこですよ、なんかもうマイナスイオン来てるみたいな、うん、感じですね。滝とか水辺に不動明王をお祭りするところ多いですからね。お不動さんの信仰がね、うんうんうん、あったのかもしれない。そう、これ あまりね、作られた方地元の方らしいんですけれども、うん、あまり多くの情報がどこにも出てこなくって、うん、謎の部分が多いんですよね。だから ご存知の方、詳しい情報をご存知の方、はい、いらっしゃいましたらぜひ教えてください、はい、教えてください。謎めいた巨大な魔外物でした、はい、超素敵。はい、2つ目をお願いします。で、これ花さんが自分の足でね、捉えに行ってるっていうのがいいんですよ。もう、そうですね。ダンジョンしてるんですよ。ダンジョンしてますね。やっぱこれかな。お、じゃーん。愛知県に、愛知県ございます。はい。湖底の大仏様という大仏様なんですけど、はい、とにかく街中にひょっこりとこのお顔が現れることの驚き感。驚き。半田さんのこの写真がちょっとそういう意図ありますよね。ひょっこりさせてますよね、写真わざと。あ、そうですね。で、この赤い電車もこれ、はい、この赤い電車待ちをしてますやはり無色というか白い電車とか、はい、青い電車とかも通るんですけど、はい、やっぱりコントラスト的にこれ、はい、お花が咲いて
てて、うん、奥に赤い電車が走ってて、うん、あの御帝様がいらっしゃるというこの絵を狙ってこうずっと待ってますね。もうこれぞプロ。この電車が赤いのがピューっている可愛らしい街中に布袋様のこの顔もいいですし、僕の街っていう顔してますよね。結構駅地下にいらっしゃる、ね、大仏様なんですけど、本当に街中住宅街の中にひょっこりと15メートルぐらい、18メートルぐらいかな。でビルでいうと本当3、4階建て分ぐらい。そうですね。だからこの建物、多分これ2階建てとか3階建ての建物が手前にあると思うんですけど、その上から首が出ちゃうぐらい、奈良の大仏様よりもちょっと大きいサイズ。あらららら、それは大きいですね。大きいサイズ。これを個人の方が作られて、個人の方が所有している仏様で、コンクリートで作られた大仏様なんですけど、これやっぱり最初にお会いした時にはすごい衝撃が走りましたね。驚きましたね。で何度か私会いに行ってるんですけど、何度会ってもやっぱりこう衝撃が走る。待って、何度か行ってるっていうのも本当に、もう名古屋なんで近いもんですよね、神田さんにとっては。そうですね。まあ、なんか200キロ圏内ぐらいは日帰りでまあちょっと行くって感じなんで。おかしいんですよ、北海道民みたいなことを言ってるんですよ。あ、そうですね。どなたが見ても、うん、ちょっとこう顔がほころんでしまうような、はい、大仏様なんじゃないかなと思うので、なんか大仏様というと結構その顔を凛々しくイケメンにとか、うん、そういうところこだわる方多いですけど、仏様、うんうん、どうしてこんな表情されてるんでしょうね。なんかこれを作られた方っていうのが、はい、なんかこう夢枕に仏様が立たれて、はい、寝てる時にね、はい、でこれそれで作ろうと思い立ったっていう、はい、こう逸話があるので、もしかしたら夢枕に立たれた仏様というのがこういうお顔だったのかもしれない。かもしれないな。で夢に出てくるってことは多分その人の人生で一度は見たことある人みたいな、そういう親近感のある人なのかなって今思って、だから多分親戚にこういう人がいたんですかね。そうかもしれないし、作られた方の顔がこういうお顔なのかもしれないですよね。かもしれない。なんか誰か知り合いにいらっしゃいそうな、なんか徳光さんとか、ね、あーちょっと似てますね。ズクズクしてて、うんうんうん、愛着の湧くいいお顔ですね。そうですね。いやいいですね、さすがこの映える角度というか知ってらっしゃる。大好きです。はい、2つ目でした。はい、はい、もっとこうマニアックなところもっと行くべきなのかもしれないですけど、うん、私の中でこう永遠のナンバーワンみたいな、永遠のナンバーワンいきましょう。やはりこう、はい、茨城県牛久市、はい、皆さんご存知、はい、牛大仏第1位。いやもうこれは下ろせないですよね、1位のところからはね。なんですよ、申し訳ないんですけど、私、はい、きっかけが牛久大仏で、こう日本一大きな仏像、はい、青銅製の仏像においては世界でもギネスブックに登録されている世界一大きな仏像になるんですけども、はい、10年ほど前にですね、はい、この大仏様にお会いしちゃってから、はい、すごいって、もうめちゃめちゃ衝撃を受けて、それ以来こんなたくさんの仏像を巡るようになったので、やっぱきっかけの牛久大仏はちょっと外せないということで、うんうん、牛久さんですね。そうですね。ここに撮影をぐっとここまで入る込みまで、牛久大仏のその運営の人との交流とか、そういうのが私は好きです。あ、そうなんです。何が最初だったか忘れちゃったんですけど、はい、まあ、取材に行かせていただいて、まあ、テレビの取材とか、はい、なんかいろいろでお会いするようになって、その牛久大仏を管理運営されている方ともちょっと顔見知りになっても、うん、家族ぐるみの付き合いというか、うんうんうん、で私も毎回行って、牛久大仏のオリジナル御朱印帳っていうのがあるんですけど、うんうん、そのオリジナルの牛久大仏の御朱印帳に牛久大仏の御朱印のみ集めてるんですね。すごいマニアの好き。なので、うん、それ持ってきても半田が来たってバレるようになってしまって水戸黄門の門所じゃないですけれども、そうですね、あ、また牛久の御朱印だけ集めてる人が来たみたいな感じで、もうなんかちょっとこう顔見知りというような形になってしまって、まあ、それぐらい通ってるってことなんですけども、まあ、それでこう普段は本当は入れないようなところもちょっとだけ入れさせていただいて、なんかこう撮影っていう腕章をお借りしてね、入れさせていただいて撮影したりとか、まあ、なんかそういうこともちょっとさせていただいてるような、看板とかも、牛久大仏の看板とかも実は私の撮影した写真を使っていただいたりとか。すごい。そうなんですよ。公式に認められたんだ。そうですね。なんかありがたい話なんですけど、牛久の体内、牛久大仏の体内も入れるんですけど、はいはい、この体内の
あの大仏2階っていうところに、はい、あの写真パネルが飾ってるんですけども、はい、そこのパネルもちょっと4枚だけ私の写真が実は飾っていただいてたりとかして、はい、そういう感じにあの非常に、うん、あの公私ともどもよくあのお付き合いさせていただいているというところまで10年かかってきてしまったという。すごい、これ初めて見た時の驚き覚えてますか？ちょっと忘れられないですよね、うん、衝撃的でしたね。でも、うん、私今何十回も行ってますけど、はい、何十回行ってもやっぱりデカって言ってしまうっていうね知ってる、デカいって知ってる、デカいって知ってるんですよ、知ってるけど120メートルあるって知ってるんですよ、うん、知ってるんだけどやっぱ見えた時に、うん、もう何十回行ってもデカって言っちゃう、うん、なんかその何度行ってもこうなんか感じるデカさといいますか、うん、規格外のその驚きみたいなのは今でも消えないですね。いいな、この桜のシーズンの写真本当いいですね。桜もう本当すごい綺麗なんですよ、芝桜が、うん、あの池がありましてね、その周りが芝桜 で、うん、でその間にソメイヨシノがあって、うん、大仏様が拝めるっていうような形になってるので、うんうんうん、この桜の時期にぜひ行ってほしいですね。でこの角度とあとこの桜がまるで大仏様を囲んでるように撮るのって半田さんしか撮れないですよね。いやでもねここはね、うん、普通にあなたでも入れるところなんです。ここは、この景色見たい、うん、ここは立ち入り禁止の場所じゃないので大丈夫です、うんうんうん、ただこれねすごい広角レンズで多分撮ってるので、皆さんもこうスマホで今あの広角に変えられるのとかあるじゃないですか、はい、でそういうのだとこれに近い絵が撮影できるんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます、はい、以上半田カメラさんの驚きの巨大物3つでした。はい、ということで半田さんにお話を伺いました。ありがとうございます。半田さんの書籍夢見る巨大物と遥かな巨大物、はい、西と東でね、そうですね、2つこの写真を撮ったエピソードとお写真、まあ何枚かですよね。こんな感じで、東日本編と西日本編、はい、あの大仏様相当数何十も載っております、うん、はい、ぜひぜひ、はい、ご興味持たれた方は、はい、Amazon 等でご存じますので、よろしくお願いいたします。もうこぼれ話が感動的です。私も超好き、ありがとうございます、はい、ということで半田さんありがとうございました。どうもありがとうございました。